ワンジロー、お母さんを呼んでくれ。ワンジロー、お母さんを呼んでくれ。ワンジロー。どんどんお父さんに寝てくれるだろうな。まずじゃあ撮影ありがとう。ありがとうね。今完全に怪げな表情で見てる。お父さん何って言ってる。